いけるじゃん。味付けていいんじゃん。ギリギリ。硬。まあちょこっと。タコ。なんこれ。俺が入れた。いいでしょ。味見してみる。味が辛い。なんか美味しそうよ。まあちょっと炊いとこう。これは一番上の唐辛子カレーですよ。ようできたね。よし。混ぜてた方が美味しいかも。下の方から混ぜて。よし。